現代の医学では治すことのできない脳の病気である自閉症を克服し、社会へ独り立ちすることができた体験として、重度の自閉症を乗り越え、奇跡の人生を歩む第14宿、穂積かなえさん、お願いいたします。皆さんこんにちは。第14宿の穂積かなえです。今日はご本尊様の大功徳によって皆の前でこのように発表できるまでになった体験をお話しさせていただきます。私は重度の自閉症という脳の障害を持って生まれてきました。自閉症とは重度の自閉症とは見たり聞いたりしたことを正しく理解することができないという原因不明の病気で、医学では治すことができないとされています。この病気のため、私は幼い頃、自分が一体誰なのか、何者なのか全く分かりませんでした。また見るもの聞くものすべてがただただ恐ろしくて怖くてなりませんでした。だから、いつも同じことをしていないと不安で、すぐにひどいパニックを起こしてしまっていたのです。また、目は開いてても、いつも真っ暗闇の中にいるようで、怖くて大声を上げたり、わからない憎しみや怒りがいきなり出てきて、どうしていいかわからなくなって、自分の手を噛み続けたり、頭を壁にぶつけたりして、怒りが収まるのをずっと待つしかありませんでした。さらに、一番大事なお父さん、お母さんのことも、それが誰なのか全くわからず、突然怒りの気持ちが出てくるのです。どうしてなのかわからないのですが、いつも出てきて、その度に両親に暴力を振るって苦しませて、いました。今、この世、そのことを思い出すたびに、両親に対して、なんてひどいことをしてしまったのだろうと思うのですが、当時は訳が分からず、暴れる自分を止めることができず、今から思えば本当に地獄のような日々でした。疲れ切った両親はとうとう一家で死んでしまうことまで考えていたそうです。そのような平成10年7月のことでした。私が幼稚園の時の同級生だった武井玲香さんのお母さんである武井晴美部長から、この正しい仏法のお話をお母さんが聞いてきたのです。そして、
私の障害が克服できるならと思って入信を決意し、ご自戒を受けることができたのです。そしてその後、お母さんは私も入信させたいと思ってお寺に連れて行き、ご自戒を受けさせようとしました。でも私はお寺の門から中に入ることができませんでした。手を引っ張られても、背中を押されても、体が固まってしまい、ひどいパニックを起こして、どうしても入ることができなかったのです。仕方なくその日の50回は延期となりましたが、お母さんや先輩方はその日から私のために毎日ご本尊様に祈ってくれて、しばらくしてからようやくご自戒を受けることができたのです。その1ヶ月後には、私の病気が治るならお父さんもご自戒を受けることができました。しかし、邪習の害毒によるものでしょうか、私はその後ずっと南無法蓮華経が唱えられませんでした。でもお母さんはそんな私を見捨てることなく、横に座らせて長い時間をかけて一緒にお題目を唱えてくれました。また近所の人への釈伏の時や、創価学会委員を釈伏する時も、必ず私を連れて行ってくれました。時には創価学会のおばさんから、この子は私の留守中に家に入り込み、勝手に物を扱っていたんだ、頭がおかしいなどと嘘をついて悪口を言われたこともありました。また毎日のように夜になると、学会の男の人たちが家に嫌がらせをしに来るようになって、毎日怖い思いをしました。でもそれでも両親は職務をやめませんでした。それは職務をしたことで、いじめられればいじめられるほど不幸の原因が消えていくと教わっていたからです。さらに、お母さんが私が入れてももらっていた塾の友達のお母さんたちを次々釈伏していったところ、そこの先生から呼び出され、釈伏をやめるように言われました。でもお母さんは、何も悪いことはしていないし、みんなにこの日蓮召集の正しさを知ってほしいから教えてあげているんですよと言ったのですが、それまで優しかった先生からは、この恩知らず、もう塾には二度と来ないでくれと言われ、結局大好きだった塾を追い出されてしまいました。でもこうしていじめられた時により、本当に不幸の原因が消えていったのでしょう。私はそれからしばらくして、南無法蓮華経とちゃんと言えるようになってきたのです。私は嬉しくて、家に帰るとすぐにご本尊様の前に座ってお題目を唱えていきました。そしてだんだん勤行ができるようになっ
って聞きました。そうやって朝夕の御座三座の吻行をしていくと、少しずつですが自分が穂積かなえという人間なのだということが分かるようになってきました。そして入信前のあの真っ暗闇の中にいた時の記憶を思い出したのです。小学校6年生の時でした。そして自分が生まれつき自閉症という病気にかかっていて、この病気は医学では治らないけれど、ご本尊様に南無法蓮華経と唱え、食服をしていけばご本尊様が治してくださるということが少しずつ分かってきたのです。そんなある日、一人で留守番をしていた時のことでした。いきなりパニックを起こってきたのです。それまでの私なら泣き叫んでパニックを収まるまで家の中で暴れ回っていたのですが、この時は時間がかかりましたが、自分からご本尊様の前に座り、お題目を唱えることができました。すると、1時間くらい唱えていたら、パッと我に返ることができ、パニックを生まれて初めて自分一人で乗り越えることができたのです。私は嬉しくて嬉しくて、帰ってきた妹の志保ちゃんに自分でパニックを乗り越えることができたよ、ご本尊様が治してくれたんだよと叫んでしまいましたが、本当に嬉しくてご本尊様が輝いて見えました。また6年前のある会合で、口頭から釈服すれば願いが叶い、どんな悩みでも解決できるとのお話を聞きました。私の願いはみんなと同じようになりたい、普通の人になりたいということだったので、私も絶対に釈服しようと思いました。そしてご本尊様にどうしても釈服をさせてくださいとお願いして、お友達を釈服したところ、ご自戒を受けることになったのですが、当日になってお友達の気が変わり、ご自戒は流れてしまいました。 お母さんは私に、かなちゃん頑張ったね、また次の機会に頑張ろうねと言ってくれたのですが、私は諦めることができず、今日絶対に釈服したい、ご自戒に連れて行くとご本尊様に約束したのだから、今日必ず釈服をやりたいと言って泣き、お母さんを困らせてしまいました。その後仏法講演会の行われる中野サンプラザに行くために、西荻久保から電車に乗ったら、そこに職場の林さんが乗っていたのです。私は思わず、これからお父さんが仏法講演会で体験発表をするから一緒に来てほしいと言うと、うん、わかったと言ってくれ、一緒に中野サンプラザに向かうことになりました。そして仏法講演会の後、
一生懸命に林さんを釈服したところ、林さんは入信を決めてくれ、その日のうちにお寺で五次会を受けることができたのです。本当にありがとうございます。本当に嬉しかったです。こうして釈服してきた功徳は思ってもみない形で現れてきました。私はだんだんと読み書きもできるようになり、人とのコミュニケーションも少しずつ取れるようになってきたのです。そしてそんな私に就労支援センターの所長さんが本格的に就職活動をしてみないかと言ってくれました。私はすぐにお願いしますと言って、ある飲食店チェーンの面接を受けさせてもらいました。するとたった一回で合格することができたのです。はじめはなかなか接客ができず叱られてばかりでしたが、その都度ご本尊様にすがりつく思いで心中に招待し、仕事に励んでいきました。昨年は私が小学校1年生の時に大変お世話になった担任の先生がお母さんと一緒に私の職場を見に来てくださいました。先生は私が職場で働いている様子を目の当たりにしてびっくりし、私のところへ駆け寄ってこられ、私の手をぎゅっと握りしめ、心から喜んでくれたのです。私は先生が何とか共に信心できるよう釈服をしています。またこの先生の他にもお母さんと一緒に小学校、中学校の友達やそのお母さん、担任の先生や幼稚園の時の友達などを次々に釈服をしてきました。すると、生まれつき持っていた ひどい喘息が気がつくといつの間にか治っていたのです。以前は吸入器と強い薬を持ち歩き、発作を起こしては入院していたことを思うと、本当にご本尊様のお力の すごさに冷え伏す思いと、釈服の功徳の大きさに、心からありがたさが込み上げてきて、聞きます。私は今普通の人と同じように働くことができるようになりました。本来なら一生死ぬまで自分が誰なのかも全くわからないまま、人としての幸せを感じることができずに終わっていったはずの人生を、ご本尊様に巡り合って、そのご本尊様に南無法蓮華経のお題目を唱えることで別人のように生まれ変わることができました。だから私はこのご本尊様に
南無法蓮華経のお題目を唱えることが一番好きです。そしてこんな私を見捨てることなく、ここまで育ててくれたお父さん、お母さん、おじいちゃん、しほちゃんに、また妙観光の皆様に心からお礼を言いたいです。本当にありがとうございました。これからはこのありがたいご本尊様のことをみんなに教えてあげて、一緒に幸せになっていきたいと思います。以上です。ありがとうございました。ありがとうございました。